こんにちは、アルキンチャンネルです。今回は RQ-1 のプレデーターの無人飛行機、偵察機ですね、アメリカ空軍のを紹介したいと思います。プラモデルです。はい、じゃじゃーん、初めての無人飛行機ですね。おー、偵察機、いいですね。はい、これは、はい、おー、面白い。おー、こういう形です。はい、プレデーターですね。おー、じゃじゃーん、今プラッツのあのですね、プラモデルです。では開けましょう、早速。じゃじゃーん、はい、トリセツです。はい、無人機のプレデーター、結構説明がありますね。はい、アメリカ空軍の実用戦術多目と与党の無人偵察機ですね。はい、ということで、まあその初ですね、一問。うん、じゃあパーツはこれで、少ないですね。うんうん、おー、いいですね。はい、で、あとはレカールです。いいですね。じゃあ見ましょうか、どんな作り方。はい、じゃじゃーん。お、シンプルですね。1、まずボーデーを作って、あと、そのレーダーのところで偵察。あとは、これですね。プロペラーと最後につけます。と、塗装と、まあ、デカールの貼り方は、こうなってます。あと、いろんな、バリアントがありますね。あの、デカールの。はい、どんなものか使ってる、そのアメリカ空軍のいろんな、はい、これは、空軍ともあります。面白い。ではじゃあ今から作りたいと思います。はい、少々お待ちください。じゃーん、できました。 RQ-1 のプレデターです。おー、かっこいいですね。アメリカ空軍の初の、無人偵察機です。結構ね、翼が長いんですよね。意外に結構で、あと、まあ、カメラといろんなセンサーですね。で、これ偵察するんですけども、はい、この、はい、この飛行、無人機は1995年から、運用開始されました。で、あの生産台数は360です。まあ、アメリカ以外にちょっといくつかの国が使ってますけど、日本は使っていません。おー、かっこいいですね。はい、で、まあその、運用開始してから、まあ、ボスニアとかアフガニスタン、パキスタン、イラクなどで活躍しています。偵察、うん、あとですね、2005年から、まあ、これをプレデターを回収されて、なんとミサイルが搭載できるようになりました。で、対地ミサイルですね。ですから、攻撃もできるようになって、まあ、現在、うん、なっています。で、これは、ミサイル式なのは MQ です。コード番号ですね。で、この、まあ、回収が、成功したため、もうプレデターが2019年から、18年から順次、待機となりました。まあ、壮大の無人、偵察機ですね。後ろにプロペラがあって、まあ、7000メーターまで飛べます。あの高度ですね。おお、かっこいいです。ということで以上です。アルキンチャンネルでした。今回は RQ-1 のプレデターの無人偵察機のプラモデルを紹介しました。とてもかっこいいです。では、チャンネル登録お願いします。またね。バイバーイ。